鋭い眼光に今にも動き出しそうな躍動感、そしてきらびやかな衣装、どれをとっても本当に迫力がありますね。さあ今日はですね、20年ぶりに井原市に里帰りした平櫛田中の鏡獅子をご紹介します。やってきたのは井原市役所のすぐ隣にある平櫛田中美術館です。さあここからは学芸員の柳沢さんにお話を伺います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。改めて、はい、この鏡獅子ちょっとどういうものなのか教えていただけますか。はい、こちらの井原市出身の彫刻家平櫛田中の、制作になりますけれども、はい、6代目の尾上菊五郎がモデルなんですけれども、はい、春鏡鏡獅子という演目を題にしています。木彫完成してからまず金箔を全体に貼っていきまして、それからこう日本画の絵の具で彩色をしていきますので、この絵の具の下にはもう金箔が施されている、とても豪華な仕上げになっています。激しい動きの中の一瞬の静寂を捉えたこの作品、制作にあたり平櫛田中は25日間毎日歌舞伎座に通い、さまざまな角度から細かい動きを観察したといいます。田中が制作を決心したのが昭和10年、63歳の時。その後戦争による中断などもありましたが、総制作期間は22年。田中85歳にして完成を迎えた木彫像はまさに集大成の作品と言えます。大作ですね。20年ぶりの里帰りということですけれども、はい、ずっとどちらに飾られてたんですか。はい、東京の国立劇場に展示をされていまして、でこちらが改修工事に入るということで、井原市の方でお預かりしております。平櫛田中美術館では周囲360度全方向から鑑賞できるように像を展示しています。田中が人生をかけた大作の細部まで見ることができますよ。やっぱりこの距離で見られる機会っていうのが迫力があってすごいですよ。立派なものにしてもらって顔から今のこの手のね、あの力、これがすごい思うんですよ私は。躍動感がありますよね、本当にね。間近に見る鏡獅子、思わず見入ってしまう魅力が溢れていました。平櫛田中が本当にもう、22年間かけて完成した大作ですので、まあ、そういった田中の思いとかそういったものも見ていただけるかと思うんですけれども、あとはやっぱり彫刻の迫力っていうものを楽しんでいただけるかなと思います。鏡獅子の里帰りは5年半ほどの期間の予定です。こちらにもね、たくさん展示がありますけど、このスペースは、はい、はい、こちらはですね、鏡獅子の、制作の工程を知っていただきたいということで、はい、試作の作品ですとか、あと未完成に終わってしまったものですとか、そういったものを展示しているところになります。あ、じゃあこちらが、はい、先ほど見た鏡獅子の、はい、まあ言ってしまえば失敗作。そうですね、もうだいぶ形が出来上がってきてるんですけれども、はい、納得いかないということでやめてしまったものになります。でもそれだけ平櫛田中がこの鏡獅子の制作に力を入れてたってことですよね。そうですね、本当にもう数センチのことなんですけれども、はい、そこまでやっぱり気を配って作品を、はい、完成させていっています。もう本当に平櫛田中の集大成というか。そうです ね、 ね、はい、まさにそういう作品というのがね、ここからも分かりますよね、はい。その他地域の子どもたちにも郷土の偉人について知ってもらおうと、田中の生涯を描いた漫画と関連付けて作品を展示しているコーナーなどもありますよ。そして鏡獅子を見た際合わせて訪れたいのが美術館の隣にある庭園、田中園です。公園の中にはね、平櫛田中の作品のブロンズ像もありますし、本当に整備された綺麗な場所ですね。はい、そうですね、昨年の4月に美術館がリニューアルオープンいたしまして、はい、でその木に合わせてこちらの田中園も整備をしております。あ、そうなんですね。いろんな木が植わってまして、ちょうど今の時期ですと梅がね。そうですね、はい、はい、今梅が、はい、
見頃ですし、あとは四季折々いろんな花が楽しめるということで。そうですね、桜ですとか、はい、秋には貝の木ですとか、はい、四季折々 の、 木を、はい、楽しんでいただければと思います。鏡寿司と合わせて、はいね、楽しんでいただけますよね。茨、はい、が生んだ彫刻家平櫛田中が20年以上かけて作り上げた大作鏡寿司、間近に見られるその迫力を里帰りしているこの機会に体感してみませんか。いやすごいですよね。僕も2年ぐらい前に実は訪れてて、うん、その置いてあるのかなと思って行ったら置いてなかったんですよね、はい、そうなんですよ、はい、で東京の方にあるっていうのを知って、はいはい、だから本物見たことないんで、ね、そうなんだからこの機会ぜひ行ってみたいなっていうのと、本当にたくさん作品があって、はい、僕その中でも特に好きな幼児犬張子っていうのがあるんですけど、はい、お子さんをこうね彫った作品があるんですけど、こう手を伸ばしてる作品なんですけど、愛を持ってお子さんを彫るとあんなにも可愛らしく今にも動き出しそうな作品が彫れるんだなっていうのを感じまして、ちょっと心打たれたんですよね。偽物です。偽物じゃないです。坂本くんじゃないです。漫画も買いました僕。今日どうしたんですか。単行本も買って、そうなんですよ。だからこの機会、まあ、5年半っていうことですけども、社会派コメンテーターとしてやろうと。いやそんなことないです。たまたま行ってたってだけなんですけど、ちょっと改めてね、本物見に行ってみたいなっていうね、対策みたいなと思いました。ちょっと今日は違う人と番組やってるんですけど、いやいや、不思議な感覚ですね。ぜひご覧ください。以上、京都Bでした。